で、今切り替えたらこれ見てます。今ツイキャスの画面にそのカメラの映像を映してる。あ、本当だ、すごい。だから手で持ってもんですよ。なるほど、もういいね。あ、すげえ、面白い。しっかり連動してる。じゃあ行きます。はい、飲み前3、2。こんばんは、山城みなとです。中本修太です。エヴァラス面白かった。面白かったね。最近ね、エヴァーさんと一緒にライブをやらせてもらいまして、カチソーレンジさんもね、本当に面白かった。スリーマンライブで。カチソーレンジは普通。お前ファンやんけ、お前。エヴァースは好き。スタンス。カチソーレンジは普通。いや、言わんでいいだろ、別に。エヴァースのことだけ言っとけちゃ。いや、カチソーレンジも面白かったな。いや、面白かったしね、楽屋でも結構喋って仲良くなれましたけど、ね。はい、先週のね、ラジオ配信でも話しましたけど、はい。6月11日に、はい。スリーマンの漫才ライブがありまして、はい、まあ、県外から神保町吉本漫才劇場から、うん、エバース、はい、そして沖縄の吉本からカシソレンジ、はい、で僕ら二来家内のスリーマン漫才ライブがありまして、うん、面白かったな。いや、面白かったね。カシソレンジも実はがっつりちゃんとあんな間近でネタ見るの初めてで。あ、そうなん。面白かったっすね。まあ、でもなんかあれじゃない、僕カシソーレンジさん、うん、さ、昔見た感じと、はいはい、なんかボケツッコミ変わってなかった。ああ、そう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 、そうだよ、ね、今そうだよ、中本さんがボケっぽい感じ。うん、いやー、でも面白かったっすね。カシソーレンジもそうだし、まあなんといってもやっぱエヴァースか。うん、圧巻というか、やっぱさすが、いやさすが月6、70ステージやってんなっていう。やばいよな、6、70ステージってな。えぐいよ。えぐい。俺らだって今月3ステだから。3ステね。3ステでも、でもね、攻めてる方よ、まだ。今月、じゃ沖縄ではない。その駆け出しでね。まあ、3ステ中の、3ステ中の1ステが、あ、まあ、言ったらあれか、でも20分、10分のネタ2本だったから、はい、まあ、5分で割って、まあ4、4つ、で、まあ、天高で1本でしょ、まあ、5、で、60分、15分かける、45かける5で、9。はい、14ステ。どういう計算？14ステです。今月僕ら実質。1本を4分とした場合。まあ、4、5分とした場合、はい、一応予定では、だからその5ステ終わってるんで、はいはいはい、ラスト来週14ステージ。いやいや、ダサいって。あります、僕ら。全然。それはもう3ステでいいやん。割ればね、割ればの話。はい。いやー、でもにしてもよかったね。楽しかったね。カメラもね、今日はちょっと2カメある感じで。ツイキャスがなんか面白い感じの。はい、映像になってドキュメンタリーみたいな。あ、タンパンマンさん、お久しぶりです。ありがとうございます。お久しぶりです。なしこちゃん、こんばんは。こんばんは。スパーク、スパーク27日どうなってんだっけ、俺らの漫才ライブ。これそうっすか。スパーク、もう一応勝手に予約は入れてるんだけど。勝手に入れてるんだ。ちょっと冠婚葬祭のね、理由が入んないとちょっとあれ。はい、はい。かなこさん、こんばんは。粘鉄さん、こんばんは。社畜さん、社畜さんも予約バッチリなんで、ありがとうございます。ありがとうございます。助かります。あ、ポムリン、お疲れ。吉本にいたら劇場が多いですからね。まあね。まあ、ただあれですよ。だから吉本にただいるじゃなくて、うん、吉本にいて、かつやっぱ実力がないと、そうね。その、レギュラーメンバーとして舞台立てないですからね。うんうん、でも FEC では一番きっちりネタやってるんじゃないですか。どうだろうな。FEC ではきっちりやって。てますよ、みんな、はい、それなりにそれぞれのきっちりがあるから。そうね、うん、冠婚葬祭でいけない、ごめん。じゃあもうスパーク8月だな。必然的にな。8月はもう一応確実に来ないと、2ヶ月連続来れない場合は、3ヶ月目は冠婚葬祭でもちょっと通りません。通らないんだ、申し訳ない。続くとダメみたいですね。続くとやっぱさすがに、はい、続けんなや冠婚葬祭っていう風な感じになっちゃう、これは。さすがにな。いいことの後に、ね、悪いことでもダメだし、ね、これから来てほしいですね、でもね、はい。カブボーイさん、こんばんは。金曜日と土曜日の雨はすごかったですね。雷がね、すごかったですね。いや、やばかった。うちの家の下、川できてた。だからあれやばかったらしい。やばかったよ、マジで、うん、しかも牧師だよ。那覇で川できるってなかなかないじゃん。いや、えぐい、びっくりした。マジでえぐい。いやーねー、あー、すぶそぶお疲れ。
8月の日程早めに知れたら、まあ、18か30なんだよ。そうですね、な2回の可能性もあると。2回やる可能性ある8月、はい、ただまあね、なんか M1 の予選が始まる可能性があって、そうそう8月からだから、うん、その日程次第で、まあでも午後には、午後っていうか昼過ぎとか2時3時には絶対終わるから、うん、M1 が、うんうん、その予選が、はい、まあ、万が一かぶってもできないことはないかなと思ってんだけど、じゃあ大丈夫だ、うん、いやだから冠水えぐかったらしいじゃん。いやびっくりしたな、うんうん、なんか噴水なんかも出てたもん、あのマンホールから。あいやでもちゃんとは、俺でもテレビでは見てるけど、うん、うちの周りは結構傾斜もあるからさ、はいはい、そんなに別にないんだけど、そんな感じ。あマジで。ただうん、実際には見てないからちょっとテレビで見て、いやこれこうなってんだみたいな感じでね、はいはい、びっくりして見てはいましたけど。沖縄大好きさんこんばんは。こんばんは。ティングちゃんこんばんは。こんばんは。ありがとう。いやちょっと今月がね、はい、世話しなくてですね、だからまあもう、うん、半ばも過ぎてますけど、うん、昨日もテレビの撮影あったし、先週はだからそれこそな、テレビのねネタの撮影もあったりとか。そうね、それこそエバーストのライブがあって、はい、割とで今週土日は東京ですよ、シュートさん。はいはい。ついにファニーズのやつね。ファニーズの舞台挨拶がありまして。いやもう。で来週が楽しみですね。本当。来週が急捨て。うん。急捨てっていう、はい、まあ、分割したらな。漫才ライブ。はい。ありますけれどもね。はい、あれを1本あたり 4,5 分で換算するのは違うと思う。ちょっと大変ですよ、今月結構バタバタです。はい。楽しかったですね。ただ。いや楽しかったね。いろいろ、うん。話できたよね、あれ。俺らさ、うん、エバースの話はしてたと思うけど、はい、どこまで話したっけエバースの話と思って。どこまでっていうと、結構芸歴問題とかも話しましたっけ。あ、あれはもうあれじゃない、終止符もうピリオド打てたでしょ。終止符あれついたな、エバース、うん、実際ね、もう当人たちに聞いたから。そうそうそう、エバースは後輩です、はい、しかも終にも、シュータにももう後輩として接してたもんね。そうそうそう。事情を話しても、うん、最後まで後輩だったじゃないですか、うん、申し訳ないけど、あれはもうだからエバースとは言うけど、さすがに個人名、はい、やっぱ佐々木さん町田さんっていう、はい、そこはもうさん付けさせてもらいますし、はい、ユンタクする時も敬語ですけど、はい、でも後輩ですエバースは。まさかのね。いやもう俺言ったのよ、だから打ち上げで、はい、いやシュータもいたけど町田さんとね、うん、ちょっと2軒目飲む機会あって、はいはい、ちょっともうやめてくださいと、うん、やっぱ沖縄って年功序列の文化も根強いし、はい、こうもう最前線で漫才とかもやってるから、うん、もうちょっともうやっぱどうしても敬語になっちゃうし、もう4つ年上だから、はいはい、何をまず思って、うん、こっちとしてはだからもうちょっとさん付けやめてください、もうはい、港って呼んでほしいって俺は言ったら、うん、いやいやダメですダメですって言って、いやそっちこそそれやめてくださいよって言われたからな、はい、やっぱ徹底されてるんだ。めちゃくちゃね、お二人腰低いというか、いやもうちょっといい人すぎるよな、うん、あれ本当に人としてその尊敬する、うん、ちゃんとしてるし、めちゃくちゃ丁寧だったしな、気使ってくれるし、なんか突っ込むところちゃんと突っ込んでくれるし、ね、そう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 、うん、いや本当に良かったね、はい、あねじ込んでねスパーク、そう後輩でした、そういえば区長が区の行事にニライカナイ呼びたい。区の行事どこの区長、どこの区長がニライカナイ知ってんの。いや呼んで、すぶそぶそこは全然もう会社通さずに行きますから。いや通せよお前、区が一番通せ、区以外もだけどな、全体的に通していけよお前。もうどんどん暗黒営業やってこい。いや闇営業でいいだろ。暗黒なんだば、暗黒営業、闇の一個上行くなよ、うん、沖縄で。いや年功序列 VS 芸歴序列、いやでもさ無理くない正直。そうね、 M1 の準決も行ってんだぜ、はいはい、神保町で何回も1位になってて、そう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 。で結成実質、まあ芸歴ちゃんとした芸歴で換算したとして2来かない、はい、3年目とかですよ。そうね、お前が辞めたから。いや僕に関してはマジでそれなの。でそうだからシュータの事情も話したのよ、はい、9年ぶりにまたやろうってなってやったって言ったらすごいね、一応興味持ってくれて話も聞いてくれたけど、うんうん、それでもやっぱり2013デビューだから俺もシュータも、あーそこはっていうのでめちゃめちゃもう
後輩でも後輩でいるのが楽とも言ってたな。あ、町田さん、なるほどね、うん、いやでもな、年も上だしな、もうなんか実力もあんな上ってなるとな、実力も経験値も違うじゃないですか。逆になんかきついよな。俺ら11年目とか12年目に差し掛かるけど、うん、沖縄の芸歴11年ってもう東京の2ヶ月目とかさまあまあまあ、マジで本当に、まあ、感覚な、感覚、あんな70ステージやってたらな、俺ら芸歴2ヶ月なのよ。2ヶ月の芸歴の俺らに対してやっぱ後輩として接してくるから、はいはい、これだから俺先輩として注意しようかな。先輩が言ってること守りきれてないやんけ一応。ああ、それをな、うん、やるなっていう。先輩がタメ口使えって言ったらこれタメ口使うのダメじゃない。いやこれ言うべき、これ言えばよかったわ。そんなこと言い出して一回関係リセットしたらエバースもじゃあ俺たち先輩だから俺たちに合わせろってなるだろう。いやいや、これの合戦だろ。ああ、いやいや、これはだから俺先輩として言うよこれ。いやいや、これはもうどこで先輩風吹かしてるの。これはダメだよっつって それはもう俺の権限までだからねっていう、それそこでそれもう水掛け論になっちゃうから、それは、はいはい、先輩としてのもう命令、お、敬語やめろ、はい、これは俺言おうかな今度会った時に。じゃあだから先輩命令、宮津さんは、うん、あのもうちゃんと本当に芸歴重ねてきてるけど、はい、僕がそっちに合わすのがマジで意味やからじゃあ差し引いて、せめて、せめて3年じゃん。まあまあまあ、本来な。本来。いや、何もやってないんだから、本当に。いやでもさ、シュータもでも、こいつすごくて。はい。だから今もうすでに、その、先週のね、カシスオレンジ、うん、エバーストのスリーマンもそうだけど。はい、はい。そう、だからカシスオレンジも後輩でした。おうおう、え、そうなん？カシスオレンジも後輩です。え？そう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 。あ、1個上とかじゃないんだ。いやいや、もう1年後輩。あ、後輩なんだ。先輩だと思ってたわ、俺も。1年後輩、はい、でアマチュア時代だ、俺らがその事務所に入るプロデビューする前に、うん、アマチュアでやってる時にカシスオレンジもアマチュアでやってるから、おそれがでも2012年とかだ。ヤシが、うん、アマチュア時代からじゃ換算しようってなった場合、はいはい、俺ら2010年なんですよ。あー、確かにな、シューザさんってなると、はい、あのもうどうあがいてもカシスオレンジは後輩なんですよ。これあれだな、一回過去戻ってあのその学生期間のエバースはもう東京最前線じゃないですか、うん、で神保町にもいて、はいはい、でカシスオレンジと、まあ、シュータ一旦置いといて、はい、まあ、俺、うん、土俵ほぼ一緒じゃないですか、沖縄で活動。そうね、そうね、うん、もうあいつらは後輩。ああ、もう確実にそうなっちゃうんだ。だけど六甲上だし、はいはいはい、やっぱもう沖縄生まれ沖縄育ちだからやっぱ年功序列でちゃんと年下の後輩としてやっぱ接してきてくれる。あ、だからそのもうあれよ、もうエバースのエバ町田さんか、町田さんが入りもちょっと早くて、はい、カシスオレンジと町田さんが俺がアウトプット入った時もすでにいて、おでじゃちょっと輸託したのよ、はい、その時にもうあの芸歴の話になった時、うん、港君っていつデビューみたいな、事務所プロデビューいつみたいなんで、ポッポさん、カシスオレンジの、はい、ポッポさん聞かれて、僕2013ですって言ったら、町田さんが、あ、もう全然先輩っすねじゃみたいな感じだったの、で、カシスオレンジが、あ、俺なんか2014だから、はい、あ、いや、本当にすいませんって言い出して吉本ってなって、はいはい、いや、もうさすがに無理やんけ、6つ上。いや、むずいな、それは6つ上から、で、カシスオレンジ、うん、で、高校時代から知ってる2人、はい、そん、いやもう無理よ。まあでももう感覚値でいいじゃん。後輩ですよ。それはもう我々の感覚。はい。そこは。まあ、もうこの人はまあ先輩だなって思えば先輩だし。で、あの後輩になってしまった瞬間に、お金とかも俺らが多く払わんといけなくなるから。ああ。先輩ですから。はいはいはい。芸歴だからね。絶対そんなの嫌じゃん。お。絶対。お前はいいだろ別に。絶対嫌だから、怒らせてくれる後輩が、怒ってもらいたいから俺お前先輩気質じゃないやし物申すなよ先輩として。いやだからもうそこも俺だから先輩権限で、いやいや怒れ年上だからっていうのは言う。やばい先輩やんけ。今後誰が尊敬するの？カシスオレンジにはこれは言います。カシスオレンジに関しては、うん、ポッポさん怒ってくれてただろう。怒ってくれてためっちゃだから気まずい場合、もうあの日に仲良くなって、いやいや、ほぼあの日にがっつりお話もしてな、うん、熱い話してちょっとね申し訳ないよねあれは。いやもう本当にたまにありがとうございます。そう飯は ね出したりとかって、うん、だからできればな、
あ同期ぐらいの関係性がいいよな、切磋琢磨、まあ、今からね、なんかライブとかできたらいいですねみたいなね、そう話にもらったんで、カシスオレンジとはでも結構、うん、ほぼ確実にやると思う。あ、うん、俺はお前は知らんけど、いや俺巻き込め、なんでお前個人的にやってるの。お前は知らんけど、俺はもう個人的に忙しくなんな、ただでさえ個人的に忙しいんだから。俺はカシスオレンジと、お前は個人的に忙しいんだから、もっと譲れ俺に、空いてる時間俺によこせ。やる可能性あります。いや俺の方が先だろ、うん、俺の方が先とかはないけど、年上でも芸歴が短かったら後輩ですからね、はい、うん、まあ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 大変よな、このな芸歴システムな。神保町、あとおばあちゃんとか見るからな、ピン芸人の。あ、おばあちゃん、おばあちゃん知らん。僕のお前終わってんな。いや、おばあちゃんっていう芸名、おばあちゃんってピン芸人知らない、知らない。おばあちゃん知らんの。知らない。今ちょいちょいメディアにも出始めて、マジで来年再来年あたり R1 行くんじゃない。マジで、あの死ななければ。何歳ぐらい、めっちゃ不謹慎だけど。何歳ぐらい、いや80いくつって言ってた。マジで、ちょっと見ますわそれ。あれでも全然あと10年ぐらい行くと思う。何が、おばあちゃんは何が。いや、ただ今行くよ来るよの、はい、どっちでした、いくよさん、はい、最近亡くなりましたよね。ああ、はいはいはい、あの方と同い年らしいわ、おばあちゃんが。おってなった時にもう俺は早くなんか結果出してほしいなって。おばあちゃん、お前誰目線でも、お前先輩じゃないのに。いや先輩、先輩先輩、芸人の先輩としてやっぱおばあちゃん、ああ、賞取ってほしいなって。お前人生の先輩すぎるだろお前。3かけぐらい言ってるよ俺たちの。いやいやいや、いやはや、いやはや、なんとは、いやはや、いやいや、微妙ですけど、皆さん単独なら先輩になるんですよね。もうそれがね、もう変なというかね、うん、言わんといけんよな、これ本当。内地に行った時は後輩で、沖縄に来た時は先輩ってことで。あー、なるほどな。あー、なるほど。沖縄ではもう C 社として接して、確かにそれそうかもな。あ、でもそれの方がね、理にかなってるかも、うん、経験値がまず違いすぎるからね。そうだね。だって、向こうは当たり前のように電車乗ってるけど、うん、俺電車のほぼ全然乗らんし。関係ないだろ、先輩だよね。だから、いや電車の中ではもうだから先輩だよね絶対。電車移動2人でもしする機会がある。芸歴の話はお前だから、あれよ、だからユイレールとかも先輩になる、そん時だけは。いや電車オタクじゃないばよ、やっぱ明日俺たちは。違う違う違う、電車オタクの芸歴みたいなやつないから。 あんま乗らんからユイレール。いや乗らんけど、俺たちは電車ないからしょうがないだろ、ね、土俵が違うばよ。それあるんすよね。いやないわ。ケンコバさんも千原ジュニアさんには敬語ですよ。いくつぐらい上なんだ。いやなんかさ、関係性もあるやんけ。はいはい。だから俺らがもう本当にエヴァースマブダチぐらい、うん、だら俺らも実力追いついて、もう本当にもうライバルぐらいの関係性になったら全然多分タメ口できる。あ、向こうも、はいはい、こっちの主張多分飲んでくる、はい、どう、もう名実ともにそのね、うん、実力が追いつけば、うん。でも健康さんジュニアさんでだから、それこそね NSC とか、はいはいはい、それこそ大阪時代のそれもあるだろうから、うん、あ、まあ、敬語でも敬語か、芸歴ですからね。難しいんですよ本当。後輩でも稼いでる方が払うとかあると思いますよ。あ、じゃあもう一番稼いでないからな俺沖縄で。いやそんなことはないだろ。あ、77歳かおばあちゃん、80いってないんだ。あ、いや15年ぐらいはね俺いけると思うんだよな、あれだけハツラツで元気だから。いけないだろお前、体がついていかないだろ。92歳、体と脳がついていかないだろ。92歳の漫談、いや分からんだろそれ。いやいや、やるかもしれんけど、うん、あ、クリオさんか。そうクリオさんって考えたら、クリオさんちょっと早かったね、うん、イクヨさんがもっと早いのか、亡くなったのが、うん、ちょっとねショックというか、僕も見てましたからね、その年末年始というか、年始は大阪の、はい、それこそ新喜劇とか大阪のその NGK からのあれが放送って沖縄もあって、うん、それこそその NGK 大阪の人たちの、それこそ富水さんとかね、はい、あの辺の方々、師匠クラスの人たちの漫才とか見る機会あったから、今イクヨクリオさんももちろん知ってて、うん、亡くなった、これ結構ショックでしたけど、うん、でそれでなんか SNS で見た時に、おばあちゃんとそのクリオさんが同い年らしくて、でちょっとやっぱなんかそのおばあちゃんがちょっと悲しそうにその、あのニュース見てる新聞というか、うん、その吉本のあれかな、その掲示板かなんかに載ってたのかな、はいはい、その様子見てなんかちょっと思うものもあったりとかね。うん、あ、そう、郁弥さんも2人ともでも病気だったんですよね、ちょっとあれですけど、うん、いやでもとにかく暑いですから、うん、いやで一個、はい、はっきりさせないといけない問題が発生しちゃって。お、なんだ。丸木曜ビル、あ、吉本、沖縄吉本の、沖縄吉本丸木曜ビルが、はい、エバースと同期だから。
おお、はいはいはい。エバーストン。で、ね、4つ上です。だからそれこそ本当にエバースト同級生かつ。あ、同級生同期なんだ。そう。はいはいはい、吉本としても沖縄 NC、はい、向こう東京 NC としても同期なんですよ。うん、で、マルキオビルのね、カツレンさん。はいはい、ツッコミのボケヒゲ丸さん、ね、ヒゲ丸さんとあとカツレンさんそういて仮面ライダーの主人公みたいなね。いやでもマブヤやってたからな。ああ、はいはい、イケメンのな。そうそう、マブヤ、うん、分かるんだよ。マブヤやってたって。あ、マブヤやってたの。マブヤ、マブヤ、マブヤやってた。あ、マジで。そう、3代目か4代目になるのかな。で、カツレンさんが2軒目来てたやん。はいはいはい、合流でね。合流で来てくれてましたね。ライブに来てくれてて、うん、で結構こうだカツレンさんとシュータと、はい、あ、座組の座組としてだからカツレンさんの隣にシュータがいて、はい、でシュータの隣に俺がいて、はい、でポッポさん町田さんみたいな感じで2軒目ちょっと飲んでて、はい、ユンタクして、ちょっとカツレンさんがやっぱ熱いんだよな。熱かったね。熱くて多分テンション上がって、うん、そのポッポさん直属の沖縄吉本の先輩に声かけて、その打ち上げ2軒目一緒に来てみたいな、うん、それでね、ちょっと俺らもだからテンタカのライブで一緒でな、うんうん、でちょっとユンタクしてみたいな。で向こうが年齢的にやっぱ4つ上だから、はい、やっぱ年功序列ですから沖縄は、はい、僕も敬語で向こうはちょっと時々敬語なるけど、まあでもタメ口で来たりみたいな、はいはい、そんなのがあって、はい、でじゃあもう解散帰りましょうかってなった時に、うん、そカツレンさんがやっぱちょっともう熱すぎて、うん、であんまり話せなかったから俺と。おうおう。でそのカツレンさんがどうやら俺のことめっちゃ好きらしくて、うん、そのあつなんかシンパシー感じるんだろう、その漫才熱というかお笑い熱、はいはい、それはまあ嬉しいんだけど、そう飲んで2人だけで、うん、だから3軒目お前ら帰った後、はい、3軒目というか飲んで、じゃあもうそろそろ行きましょうねってなって、お金払おうとした時に、いやいやもうもうもう俺から誘ったから、うん、みたいな、はい、で帰り際に最後そのカツレン君が、うん、お前はいつまでも後輩で会ってくれって言ったの。ちょ無理だなと思って。何が何が。違うのよ、はい。後輩で会ってくる、まあまあ4つ。まあまあまあ年功序列ではな、うん、先輩だな。うん、で言ってることは間違ってないけど、うん、エバースの2人が。うん、もう後輩である姿勢を崩さなかったんですよ、はいはいはい、ってなった時に、はい、いやお前の後輩では入れんなと思って、あ、一気に酔いさめて、はいはい、そこでだから今日この瞬間から俺、はい、コウスケって呼びます。いやお前はずっとコウスケって呼んでる。あいつはもうコウスケ。お前はずっとカツレンさんのことマルキオビルのコウスケで、もうコウスケとヒゲ丸、もうあの二人はもう後輩だな。やっぱエバースが後輩だから、はいはい、ってなった時にエバースと同期のマルキオビル、はいはい、先輩としては接しきれんな、はい、ってなって、だからちょっと3件目払ってもらったけど、はい、俺今度なんか俺がおごらんとなって思って、先輩だし、これ切ってでちゃんと話さんといけんと思って、あ、めちゃめちゃやっぱもう4つ上のシージャンチャーとして話も聞いて話も振ってきよったけど、はいはい、うん、いやもう町田さんずっと後輩として、で俺時々先輩権力を使ってな、芸人先輩権力を使ってターガシージャカを俺町田さんに一個やっちゃったのよ。お、結構その芸人としてそ気になる意見というか、はいはい、これ俺こう思うけど、おう、もう先輩として聞くから、はい、で先輩として俺誰にも話さんし、これ芸人同士の会話、おうおうおう、これは町田さんどう思うみたいな話もしたのよ。おう、でもう町田さん正直に俺の質問に真摯に答えて、うん、こうこうこうです、先輩なのでお答えしました、でもう完全にもう後輩の立ち回りだったのよ。おう、そんなこと、はい、去年の M1 グランプリセミファイナリスト、おう、 ABC お笑いグランプリ今年のセミファイナリスト、うん、次来る芸人グランプリファイナリストの町田さんに、うん、あの立ち回りされて、うん、コウスケ先輩ないな。いやいやいや、コウスケ、まあ、年齢上だからな、沖縄の年功序列のやつがあるから、コウスケ先輩はないな、ちょっとコウスケ、いやまああとコウスケに関しては、うん、
ベロベロすぎてずっと僕と喋ってたから。コウスケベロベロだったな。見てない。多分エマスさんがその港とやり取りしてるのを一切見てない。いやでもこっちとこっちの会話もあったからな。その同期同士での結構だから会話というか、うん、あったけど、でまあここは同期だし、はい、で向こうってもう本当に芸歴至上主義だから、うん、もうあ同期なんだぐらいの感じで接するんだろうけど松田さんとかは、はい、やっぱ沖縄が特異的すぎて、いろいろと、いやあれだけのちょっとね町田さんにあれされて、コウスケは先輩は無理だな、ちょっと。まあまあ勝連さんは、うん、バーでレモンサワー30杯ぐらい飲んでたから。あいつ、あいつ相当一応相当来たんだはずな一応。一応それはデージ入ってきた。そうだね、その熱はめっちゃねあったけど。うん、そのもう後半熱しかなかった。中身がなって言ってるか分からんくらい。そう鬼ほどね熱い話をされたのよ。でなんかそのリアクションとかも、はいはい、めっちゃ先輩リアクション取るからあれお前後輩だよなお前なって思いながら俺ちょっと喋ってたんだけど、いやー返さんといけんな。ちょっと勝つれんじゃない、あのコウスケ。これまたな、うん、まあまあまあ難しいけどやっと分かった話だからな、うん、そうそうそう。それはまあその回を設けてください。でやっぱ沖縄のお笑いがやっぱりこの本土に届いてない理由、はい、それかもな。あやっぱ年功序列が過ぎるかもな。なるほどな。どんな先輩でもどんだけだらしない先輩でも、うん、やっぱ立てなさい、はいはい、後輩年下なんだから、うん、みたいな教育受けてんのよ。ずっと違和感あってそれ、はいはい、それいやこんなやつだからどんな人間も尊敬しれって俺めちゃめちゃ尊敬してる人に言われたから俺、うんうん、やしが無理なやつは無理やんけ。あまあ、いや尊敬はしてるコウスケは、はいはい、もちろんあの沖縄でもちゃんと実力ある方だし、うん、頑張ってるけど後輩だろコウスケ。コウスケはもうそれが解明してしまった以上な。いや町田さんが、いや、はいはい、町田さんが飲んでくれたら、はいはい、いや4つ年上だし沖縄がこうだから、うん、いやタメ口でお願いしても港って呼んでほしいみたいなことも言ったけど、いやいやもう、はいはい、っていう姿勢崩さんかったんだぜ。はい、あの中で一番の実力者が、はい、もう実力至上主義でもあると思うよお笑いは、はいはい、俺は、はい、コウスケ先輩はないなぁコウスケ。コウスケは俺ちゃんあの前のコンビの話になるけど、はい、クーター進化っていうコンビで俺マルキュービル普通に倒してるしな。あー、O-1 グランプリの敗者復活戦で。おお。だから今のところ俺負けなしなのよ。あマルキュービル、マルキュービルにはそう戦いという場では、はいはいはい、コウスケだな。カツレンさんでもない、カツレンでもない、はい、コウスケ、はい、俺は一応好きだから。いや仲いいけどな。そう仲いいから、その方が沖縄っぽい。仲いいからそこも俺コウスケとして行くっていう話を今度コウスケにしないといけない。いやコウスケはまだ港とカツレンさんって思ってるから、はいはい、いやコウスケと港、いやせめてコウスケだな。いや俺全然タメ口でいいんだけどね4つだから。こいつずっと何言ってるわ。いや俺間違ったこと、カツレンとかコウスケ、俺間違ったこと言ってないだろ俺。いやまあまあそうなんだけど、全然俺至極真っ当のことを俺言ってるわ。はいはいはい、あとちょっとでツイキャスの方は延長を、はい、ああでもコイン入ってますね。ありがとうございます。はい、東京から沖縄来たんだったら入れば従え年功序列やればいいのに、ややこしすぎる。ややこしくないんだけどね。だからややこしくしてんのも沖縄だからな一応 言ったって。あまあこれがね全部芸歴で統一してしまえばいいってことか。そうそうそう、はいはい、漫才協会でナイツのお師匠さんたちってあの人たち90ぐらいになってたんじゃん。ああ多分ね、あの漫才協会のね。結構ごめんなさいコメント、コウスケの話してたらコメントちょっと。コウスケで全部飛ばすね。イクヨさんピッチャーでスクリオちゃんはキャッチャーでロース。あそうそうそう、久しぶりに見たこのくだり。前高天高面白かったですね、勉強になりました。天高天高天高勉強なった。いや僕はなりましたよ。あシュートはなるか。僕はもう久しぶりのね舞台で、あの舞台というかね、なったって言ってます。はい、短パンマンさん、はい、お前怪しい感じだすね。何が何が。まあ僕はなりましたよ、はい、え前高天高面白かったですねって短パンマンさん言ってますね。どのテンションで出てるかお前。面白かった、まあ面白いか一応、うん、面白い人たちが一応半分以上ですとか、はい、普通に。なんだそのもやっとする感じ。シューター一応あと勉強になったんだ。僕はなりましたよもちろん。勉強なったって言ってます、はい、シューターはね。おいやんなお前それ俺だけに責任投げつけんの。複雑ですよ本当に。これ少ないですがおごる足しにしてください。これもだからこの800円、はい、もうコウスケの財布に入るから。この800円が、この800円も完全に、うん、
粗品と同じで一人賛否ってことね。いや一人賛否はしてなくない俺、うん、ピよピただのヤード先輩アランドってピよ、はい、コウスケ、はい、ただでもやっぱりでも切磋琢磨したい仲間、うんうん、その刺激はやっぱお互いそこは欲し合ってるから、はい、だからカシスオレンジとマルキオビルは、うん、俺ニライカネ合わせてスリーマンとかは、うん、たまにやっていいと思ってる。いやいいよね、うん、全然。でなんとなくちゃんと俺らが地肩がついた時に、うん、俺らもだって始まったばっかりだからさ、うん、まだ3ヶ月目とかなんでそれなりにやっぱ手数が揃ってきた時に俺アリンクリンも誘いたいのよ。あーいいっすね。やっぱリュウタさんとか、うん、クリスさんとはなちょろっと喋れたけどこの間、はい、もっとちゃんと話したいこともあるし、うん、っていうのがこれはもう結構前から言ってるんですけど、うん、まだ酒抜けてないのかなこれ。誰が誰が俺いやいやいや俺あの日以来飲んでないから、まあ、熱くなってるんで先週の火曜以来飲んでないよ俺、うん、本当に本当に。いやでも朝まで飲んだからね本当にコウスケとな刺しコウスケ僕が帰った後も行ったのはびっくりした。いやあれも帰ると思ってたからさ。帰いや俺翌日10時で5時半ぐらいまで飲んでたから、うん、やばいよ。まあウーロン茶でしたけど後半はもちろん、うん、言うて青年会でもエーサー始めたのが高校1年の年下で後から入ってきたシージャはシージャが権力持つから沖縄では仕方ないほらね、うん、年上、うん、尊敬できる年上がいいんだけどな、うん、確かにマジで終わってるやつもいるからな。そのお笑いのみならずね、うん、お笑いはみんな尊敬できますけどやっぱそれなりにやっぱ続けてる先輩たちはね、はい、ここまでだから俺続けてるから、うん、それ以上にやっぱ続けてる先輩はまあやっぱりそれなりに尊敬できますけど、はい、うん、いろいろあるからな。いやでも楽しい、とってもいい経験はできましたね。やっぱ間近で最前線、うん、本当に今年の M1 行くんじゃないかって言われてる人たち、うん、やっぱ言葉遊びがね上手だったな、うん、やっぱなんかその蓄積もあるよね、うん、あの人たちも言うて8年9年目とかだから、はい、それだけやっぱやってる分の蓄積。そうだな、あ、まあ、あっちでの8年9年がな、いや多分濃密だよな。あっちでの8年9年はもうちゃんと8年9年だけど、うん、沖縄の8年9年ってもう人によっては2、3週間とかやし。いやまあ感覚的にな、人によっては。はいはい、えぐいからマジで、うん、いやでも相当埋もれてるやつらもいるはずなあ、あんだけのなその実力者が揃ってたらな、いやちょっと本当に駆け出しで、まあ、リスタートとはいえね、うん、うかうかしてられないなっていうのはなんかやっぱ思いましたね。うん、すごい刺激になったライブでしたね。いや楽しかったな。楽しかったよ。ちょっとエバースちゃんと向こうで会いたいな。ああ。今度東京で会いましょうみたいなこともメッセージくれましたから佐々木さん。うん、インスタと X でつながってて佐々木さんを。おお。そうそう、もうすぐ DM で最高でした、ありがとうございました、またみたいなこと送ったら、いやもう今度はもう東京で会いましょうみたいな。はいはい。言ってくれたんでね。いやなんかできたらいいよな本当に。エバースだからそれこそなんか沖縄芸人ライブみたいなさ、うん、俺ら3組でもできると思うのよ。カシスと、はいはいはい、マルキオビル、ニライカナイで、うん、ってなった時エバース呼びたいよね。あ、呼びたい。もうだってあっちゃいちょ吉本だしさ、吉本以外の箱で。あ、でもその時は俺らが主催した方がいいのか。吉本主催だと今吉本がだから他の吉本の劇場には多分他事務所呼べないから。はいはいはい、そうそうそう。いやーなんかでもどうでした率直に、シュータさん先週のスリーマンライブは。いやまあ刺激しかないよな、うん、うん、僕からしたらね、もう戻りたてで、あのほんといい機会をくれたなというか。なんか福岡から見に来ましたっていうお客さんがいたみたいで、うん、わざわざ DM がありましたよ。初めて沖縄の芸人さん漫才見ましたけど、はい、すごい楽しかったです。めっちゃ嬉しいやんそれ。完売だったかな。おこれもありがたいよ。しっかりなみんな来てくれて。令和ロマンが去年来た時ぶりの、うん、そのあのラフプロジェクトっていう、はいはい、県外の芸人呼んでの完売らしいです。嬉しい。で令和ロマン完売してな、うん、M1 優勝して、うん、この流れでいったらもうエバースはやっぱ相当みんな期待してんだなっていう。そうだね、ありますよ。しかも結構エバースを見に来たお客さんで県外の方多かったもんね。
8割9割はやっぱエバースだろ俺、うん、だって沖縄のお客さんがさそれこそ8割9割いる中で、うん、沖縄の客ってなんとなく覚えてくるやし、はいはいはい、やっぱそのいろんなところを見に行くからお笑い好き、うんうん、初めて見る若い客とかいっぱいだからそうだねってなった時にやっぱ県外のその最前線のお笑い、うん、沖縄のお笑いっていうよりもちゃんとしたそこの日本のお笑いっていうのを好きで見てる沖縄の人たちって、はい、結構やっぱいるんだと思う、うん、そこにやっぱ足りてない認知が圧倒的に俺ら沖縄芸人そうだなそういった層に来てほしいもんなだそこをちゃんと切り開いて開拓するために動かないといけないのが、うん、あの俺らの使命だと思ってるんではいいるぜっていう有言実行でやっていきたいですね、うん、やってるぜ意外にちゃんとっていうのを、うん、ちゃんと見せれたらいいなって思ってるからね僕はもう沖縄のキャバ嬢全員をニライカナイのファンにするんだ、はい、いやお前さ、はい、なんかお前が相方なら、はい、なんか実現できる気が してて実際増えてるしな実際キャバ嬢めっちゃ来てるしな一応めちゃめちゃ俺にまでも結構お来てくれるから嬉しいもん、ね、おちゃんとね、ファンっぽくなってくれてるんで、ね、ニライカナイの沖縄の漫才コンビの上位って誰になりますか何組か参考に教えてくださいやっぱアリンクリンとでもやっぱカシスオレンジかな吉本面白かったね、うん、とうちだとやっぱハンサムの2人はいはい、うん、やっぱ中澤さんと金城さんも、うん、ただまあもう大先輩すぎるけどね、うん、ベテランの漫才師だとだベテランの漫才師だとやっぱ初恋さんハンサムのお二人、うん、あとまあ小刻みインディアンのはいはいはい面白いですねとかになるのかなだそう先輩だとね、うん、やっぱりでもちろんこの地方がある、まあ、沖縄ふんだんに沖縄ネタはあるけどそれにしてもその人がちゃんと入ったいわゆる漫才っていうのができてる大先輩はその辺の人たちかな、はい、若手はまあダントツアリンクリンとかああでもプロパンセブンのお二人も僕は、うん、入りますねその中には、はいはい、ベテランのねあだからこの今回のエバースを見た時に、うん、やっぱその人のある漫才っていうか、うんはいはいはい、まあ、人柄そのままじゃんそう分かるいや楽屋と一緒っていうそう勉強になっただろでもなったなったその全く無理してないさかかってない感じのあれをそのまま俺らもいやまあ俺らって結構キャラに入ったりとかそのコント漫才みたいなのそうね多いけど、ね、でもやっぱり言葉は自分たちの言葉だから漫才だからどうしても、うん、そこはだからなんかかなり参考になったんじゃないかなと、うん、あとまあいやいや若手っていうかまあ同世代同年代はもうアリンクリンダントツかな、うん、アリンクリンもちょっと頭一つ抜けてるねアリンクリンとでもやっぱカシスオレンジでマルキオビルと俺らがちゃんと頑張らんといけない、うん、って思ってますそうだねカツメンさんめっちゃ熱いんでコウスケ、はい、コウスケ、はい、いやお前ももうコウスケって呼ばんといやマジで町田さんが、はい、お前にすらもうちゃんと先輩として、はいはいはい、接してたんだからはい、町田さんエバースに失礼だからまあまあまあ、まあ、これはエバースの2人のためにコウスケって呼ばんとカツレンでもいいだろコウスケとヒゲマル呼ばんとヒゲマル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 はヒゲマルって呼ぶいやコウスケもなヒゲマルはヒゲマルカツレンでもいいけど、うん、いやさん付けでもいいけどな一応でも、はい、先輩ではないな全然普通に、うん、ちょっと分かりづらくよコウスケさんおしゃす、うん、全然全然俺も夜の蝶会いに行った時は PR しとるぜニライカナイのありがとう熱すぎるだろ本当にお願い頼むわなんかもうどうする客キャバ嬢だけのキャバ嬢だけ呼ぶライブやりたいの劇場をキャバ嬢で埋める芸人で有名になりたいあいつらのライブキャバ嬢しかいねえめっちゃキャバ嬢キャバ嬢の感性はでも正しいからね、うん、結局だから女の子若い女の子の感性が世の中の流行って作っていくから、うん、そうねそこに受ければ俺らはある程度やっぱ勝負できるそうそうあとキャバ嬢とか本当にカラオケとかもさ人気曲とかみんながさお客さんが歌うから鋭いのよこれが流行るなとか最前線流行に敏感だからそうそうそ そうお笑いとかもさお客さんが真似するじゃんそこにニライカナイが刺さればさ、うん、これいくだろそうだなキャバ嬢をターゲットにした漫才師キャバ嬢俺らの
狙いかねが意識していること、漫才をやる上でキャバ嬢ですっていう、これ大事だ。ただ一個問題点があって、うん、キャバ嬢は漫才よりコントが好き。あー、まあ分かりやすい、分かりやすい方が好き。いやだからそこも俺らでちゃんとしっかり分からせていかない。ああ漫才言ってね、客を育てる教育するのもこれ芸人の宿命だからね。はいはいはい、それが全然できてないから沖縄は。はいはい、んそれ社長権限でなんとなく仕方なく来てるとかはないの、権力に負けて。これ何の話ですか、カープボーイさん。これあれじゃないですか、うちのキャストがみたいな。ああ、なるほどね。いや意外とうちのキャストじゃなくて、うん、違う店の子が来てくれた。他店舗の子が来たりしてるの。そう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 、ありがたいことに。ゴリラコーポレーションのお二人は漫才より俺コントのイメージかな。漫才の話でしょ、うん、今俺でも結構昔漫才も好きだったから、うん、今もなんかでもずっとコントだからな今。そうだね、う漫才も見たいけどね。アリンクリンは全国区のテレビにもねちょいちょい出てて、にらやから見れるの楽しみにしてます。いやーで出れたら出たいですけど。出たいっすね。そんな今土俵にもいないからな。やっぱり漫才好きはおっさんなのかな。いやそんなこともないと思うけど、うん、結局だから M1 とかM1 グランプリのその準々決勝とか準決勝とかのお客さんって、うん、それこそ 7,8 割若い女の子らしいですからね、女性が多いらしいですから。そうなんだ。一概におじさんがどうとか漫才が好きなのはとかない、そんなないです。へえ。浸透してるかしてないかだけの話です。いや6月はねなんかまあ嬉しいというかね、本当にいろんな経験させてもらってて、そういうの認定言うんですね。勝手に言ってるだけというか、うん、誰かが言ってたんですよね。芸人用語みたいな感じだよね、うん、これね。まあいわゆるいろんなだ人相の人とか、うん、そういう意味合いなんですけど、やっぱ表情とキャラクターと、まあ、いわゆる、まあ、人柄のことですよね、分かりやすく、はいはいはい、まあ、演じる漫才もいいんだけど、でも一番はやっぱ等身大のその人のいわゆる人柄が、うん、やっぱネタじゃないと面白くならないだろうしな、はいはい、言葉にやっぱ嘘って嘘ついたら結構面白くなくなる、まあ、使わない言葉とかね。そうそうそう思うから。でもそれでもねある程度騙せるのも芸なんだけどね、騙してやりきるのも芸だけど、うん、で漫才は意外にそうじゃないかなっていう、うん、そうそう、しゃべくり漫才ね好きなんだけどね、俺もしゃべくりが少ないのよ、にらいかないって昔から。そうよね。でもちょいちょいやるっていうか楽だもんな、しゃべくりって。しゃべくり楽っすね。でもそれこそでも一本しゃべくりでしたからね、うん、先週エバーストやったネタは、はいはい、O1 優勝したのもあれでしたけど、一応あれか、はい、一応しゃべくりになるのかな。また6月のね、うん、単独、はいはい、僕なんかの単独もしゃべくりが一本あるんですか、うん、はいはい、あー分かんない、分かんない、まだ。葵さんこんばんは。葵さんってこんばんは。葵さんってあの葵さん、めっちゃ久しぶりですか来るの。ポケモンの葵さんかな、違う、別の葵さんかな。こんばんは、ありがとうございます。ポケモンのですか。どっちにしろ分からない。めっちゃ久しぶりかもしれない。はじめまして。だとした場合シュータです。いやでもほぼはじめまして、まあ、友達と今、はい、ちょっとおしゃべりしてます。まだ友達です。いや友達だよ、はい、いやあポケモン、あめっちゃ久しぶりだ。葵さんポケモンの方です。ポケモン、いやよく見に来ましたね。いやここ最近だからもう忙しすぎて全然ポケモン配信とか全くしてないけど、おいてくれて見に来てくれて嬉しすぎる。え、葵さんってさお笑い好きっすか。好きなお笑い芸人とかいます。いたら聞きたいな。ちょっと相方さんはじめまして。はじめまして、シュータくんです。やっぱ暴れる君とかになってくるんじゃないですか。あポケモンの、ポケモン好きなら。いやでもさそれこそポケモンの番組もめっちゃ芸人出てるからね。だからね、いやでも楽しいもんね、やっぱ芸人が。あとヤーレンズの奈良原さんガチ勢で。あ、そうなん。そうそう、あの人ランクバトル配信とかもしてるから。だから奈良原さんも俺いつか会ったらまずやっぱバトル申し込みたいよね。いやポケモントレーナーとしてスイッチ片手に。芸人が先じゃないんだ。だってヤーレンズのお二人も沖縄来てましたから、はい、はいはいはい、はい、今年ね、うん、だから来るきっかけはねまたありそうだから、ワンチャンあると思うからさ、うん、あれ行きたいよね。芸人としてよりも先にポケモンバトルなんだ。一戦やらしてほしいね。まあそっちからの方が仲良くなるかもしれんしな、うんうん、そう目と目があったらポケモンバトル、そう目と目があったらやっぱポケモンバトルって教えられてるから。いやポケモンの世界にな、ゲームボーイにね。普通生きてたら教わらんから。失礼だからな、はい、その奈良原さんにも。なんかポケモンの番組とかってさ、うん、めっちゃ雰囲気いいよね。
あまあでも一応子供向けだから、うん、めちゃくちゃなんか芸人もなんかハツラツしてやってる感じ。それこそ霜降り明星のお二人とかも、うん、その単独ライブのタイトルポケモンの技名とかでやってたりとかするから、はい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 、相当やっぱポケモン好きだし、うんうん、ポケモンもだから一つのあれよね。だからエバースもあれやし、つかみであのチコリーター使ってたからな、はいはいはい、あの自己紹介のつかみで。あんまりお笑いの方は見てなくてですね、すいません全然大丈夫です。久しぶりの配信、いやいや全然全然全然大丈夫、いつでも本当に。もう暇すぎたら来てください、いつでも。葵さん芸人とポケモントレーナーの2つの顔があるんで彼はいや実はね、はい、そうそうそう、あんまり俺配信でもお笑いやってるとかあんま言ってなかったからね。あ、そうなんだ。一部はだからお笑い、その沖縄の芸人として好きで、だからスパークとかな、はいはいはい、そう、まあ、すぶそぶもよ、うん、俺 の, あのガチのラジオ番組から配信にも来てくれてる人もいるから、でもほぼほぼこのチャンネルってポケモンから来てる人たちが多いからな、うん、まあ、念鉄さんもそうですけど、うん、一時期ポケンチに出るのが目標だったさ。そう、だからポケンチ出るためにポケモンのガチバトル始めたんだ。そうって、ポケンチが知らん、何ポケンチ。番組。ああ、ポケモンの今ポケドコになってるさ。知らないわよ。ポケドコじゃないですか俺。当たり前みたいに言われても知らんばい。ポケドコになって俺ちょっと今あれなんですよね、微妙なんですよね、やっぱり。やっぱね、ショコタンさん、はいはい、ヒャダインさんにお会いしたかったよね。ああ出てたね。そう、今はもう あれか、今いないんですよ、はいはいはい、日曜日の朝やってたよね。あ、今もですよ、沖縄はね。沖縄は日曜の朝ですけど、いやちょっとだから、うん、ポケドコ、まあ、こっからだな。でも本当にポケモンな出たいです。うちの子供もいつハマるかどうかわからんからな、うん、ポケモンに。秀樹金子さん、こんばんは。ポケモンの何か、ん、書籍買った、何ですかそれ。最近秀樹さんポケモン好きですか。僕は炎ポケモンが好きです。お笑いのライブに行って何が何でも笑わないぞってお客さんって本当にいるの。ため息けど、そんな人いるの。お笑いライブ見に行って、そこまでのエゴイストはちょっとただただ意味わからんけど、さすがにないんじゃないかな。あの、何が何でも笑わないぞじゃなくて、うん、お前ごときじゃ笑わないぞっていうやつは全然いると思う。あ、はいはいはい、沖縄にもいるでしょ全然そういうのね、うん、なんかツイッターの表の方をたまたま見つけて、芸人されてるって、そこで、ああなるほど、はいはいはい、そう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 、ありますね。葵さんありがとうございます。ありがとうございます。いつか葵さんの住んでるとこの近くで我々が何かやるとかあれば、うん、で葵さんが沖縄来る機会とかもしあれば、はい、ぜひなんか見に来てくれたら。ちょいちょいやってますね、なんかいろいろ沖縄では、うん、子供がポケモンハマったらストーリー終わってからがスタートだよって教育しないと。ポケモン子供にチュートリアルなんだよストーリーは。え、全編終わるのか。全クリしてからちゃんとこう自分のポケモン育てて、あの世界の人たちとバトルするのがもうポケモンの醍醐味なんで。いや小学生分からんだろ、中学ぐらいから気づくだろそんなん。色物屋にもいてたな。あ、全然笑わんやつね、あれ。 あれさ、もう今だから言うけど、もう終わったから。あれ絶対仕込みだと思うんだよな、笑わない人。あ、わけ分からなすぎるもんな。あ、見に来てて笑わんってやつ。そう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 、あと笑う、あとそう、あとなんか笑うというより、はい、なんかこう笑わん面白いもあるやんけ、うんうん、だから何とも言えないんだけどね。いや沖縄旅行ぜひぜひ。え、いらしたことあるんすか沖縄。あ、はし箱ね。あ、ごめんなさい、ごめんごめんごめん、はし箱。そこまで僕のボケまくってたの、ごめんごめん。秀樹さんポケモンのはし箱買ったんすね。へはし箱かわいい、ちょっとそう、いいっすね。子供とかがね持ちそうなやつですけど、はし箱か、クイタンみたいなね。はし箱も結構、はし箱もちょっとボケ寄りって言ったらあれですけど、はし箱を買ってることがそもそもな、ポケモンのなんですね。結構好きってことなのかな。うん、いや大好きでしょ。いいじゃん。そしてポケモンジャパンチャンピオンシップスのジュニア部門で中本まるまる、あー中本、こっちのなシュータの子供が優勝する未来が見えるジュニアチャンピオン。いやマジで2年ぐらい俺に預けてくれたら俺ちゃんと。お前育て屋か、お前育て屋のおじいさんか、お前ブリーダー、ブリーダー、うん、やんなよ。全然やるけど、ワンチャン仕込みあれはあったんじゃないかな。いやでも本当に小学生とかなってきたらマジでポケモンやるようになるからね。いやそうそうそう、いや本当よ。あ、そうだから早乙女太蔵さんね、
ライチュウさんこんばんはって言ってるけど、俺マジでライチュウに似てると思っててシュータのこと、うん、だからいつかシュータをライチュウにするコント作りたいのよ。全然いいよそれは。ポケモン1ポケモンのネタだけのポケモン1グランプリっていう賞レースがあって、おいつかそれ出れたらやろう。そこ、おうやろうやろう。コント、そこにヤーレンズさんも結構出て、ママタルトさんだったっけ優勝したの去年か。あ、じゃあ系統一緒やん。そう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 、いけるいける、ガチだから。でもジュニア部門は小学校低学年の子も全国予選出たりするから、マジでハマったら、磨いてあげてください。ガチで、なすぐこんな話したらあれ、人生みんなポケモンを、人生変わるからやらせたがるんだ、うん、人生変わる。スパーク20123と皆さんはポケモン関係で FF なんて、あーそうなのね。あーなるほどなるほど、その流れがあって、葵さんありがとうございますね。相当久しぶりだから嬉しいな。なんかポケモン勢がこういうなんか本業的部分見に来てくれると一応めっちゃ嬉しいな、うん、たまにやってます一応。1730とかでしたけど先月の最高レート。大鶴ひまんさんポケモンカードもやってるね。そう、まあごめん、まあちゃんごめんね、まあちゃんごめんね、関係ないだろ、まあちゃんごめんね、あれな。あれ真空ジェシカ川北さんのやつね。あそこまでのなんか なんていうの、あそこまでのさ、お一応モノマネの文字入りの芸名なのに、はい、ど真ん中漫才師あんまいないよ。確かに、いや面白いっすよ本当。世界大会上位入賞したら賞金出るよ。ええ。なりわいになるから、はい、ポケモントレーナーって。PJCS 目指すならダブルやらせないと。あ、ダブルバトルね。そう、ダブルバトルだからな、世界基準が。一度戦いに踏み込んだら後戻りできませんよって、粘鉄さんも言ってます。分からん分からん、それは。戦闘狂、この人は。もう、ああ。ちょっともう。ポケモンの世界に。足を踏み入れたらっていうことね。ブロリー分かる？ブロリー、ドラゴンボールの。あの我を失って、はいはいはい、なりふり構わず全てに攻撃する。はい、まあ、ブロリーです。そんなヤバい人なの？粘鉄さんはね。粘鉄さん。ブロリー。ヤバすぎるだろ。まあ、今あの俺の配信来るときは大体字があるけど。あ、字がある。この人バトル始めたらもうブロリーです。あ、そうなの。うん、相当ブロリー。ヤバいやん。とりあえずポケモンジャパンチャンピオンシップスのトップ4入れたら無償で世界大会招待されますよ。今年はハワイです。ずっとポケモンの話が止まらんって、これ、まあ、可能性はね、この配信可能性はお前もう本当にうちの子がね、うん、遠見さんの相方さんとても可愛い方ですね。あ、ね、本当にありがとうございます。痩せ細っててね、可愛い。いや太ってるだろお前。沖縄旅行、あ、人生行ったことない、来てほしいですね、ぜひ。沖縄いいっすよ、タイミング合えば。はい、ポケがおすすめせんぞ、マジ月10万は消えていく。そんな大金あげんわ。スブスブもそこそこ強者だったらしいからな。そう、ポケモンはマジで奥深いです。失敗した人もいるんですね、沼。ポケモンの成功と失敗が見れるんですね。ポケモンってだからバトルだけじゃなくて、それこそその色違い厳選とか、あ、いろんな角度で楽しんでる人いるから、はいはい、本当にあの深すぎるのよ、えぐい。いやポケモンはやってたけどな、身が滅ぶ。じゃあそれ良くないやし。ポケモンの俺息抜きでゼルダやってます。なんでよお前、ゼルダが息抜きになるんだ。ゼルダポケモンのゼルダ最高。ゼルダが上行ってるやし。じゃあゼルダが一番ですね、一応ゲームでは。でポケモン俺大人になってからだからな、一応がっつりハマったのは。そうなの？ちっちゃいからやってたけど。大人になってハマることもあるんだ。でもなんだかんだ先月俺ルビーとファイアレッドとあの金クリアしたからね。でもそっからがスタートなんでしょ。定期的にやるっていうのはありますから。はい、本放送まもなく終了ですので、お、はよ、本放送の方またよければ来週よろしくお願いします、はい、あと来週はだから漫才ザル来週ありますんで、木曜日、はい、その話になったりとかもすると思うんですけど。そうですね、沖縄勢ぜひお時間ある方見に来てください、よろしくお願いします。お願いします、ポケモンの話私がぶっ込んだんですいません、全然問題ないよ、全然問題ない。やっぱ共通認識でポケモン好きがやっぱずっといつも多いから、コメント欄はそっから本業の部分も興味持って見てくれて聞いてくれて聞きに来てくれるっていう人がたくさんいますんでね。今日皆さんから言われたことは全部子供に言っとくんでね、うん、あ、子供がポケモンやるタイミングでね、この配信見せて子供に。分かるかお前、子供何歳だっけ、4歳。分かるかお前、見せといて、まあ、8歳の子が分かるか。ああ、もう見せといて。あ、そう、そういえば8歳の子とあの4歳の子、あと中学生 の、うん、あの息子かな、あの父の日、おお、もらいまして。ああ、してるね、かぶってる帽子。ああ、いいね。お、
あの女の子からもらって、はいはい、中学生 の, その長男からはこの、あ、面白い、まあ、ゴーヤーチャンプルーの T シャツかわいいなをもらって、いいっすね、それで来たんですけど、いいね、いいじゃん、その子たちにポケモンやれよって言ってる、そう、いやもう絶対、ポケモンとドラクエもやらしてよ、ドラクエも、ドラクエも追加項目入ってきた、いやドラクエやらせば一応あの中学までの国語は90点取れるから、ドラクエがそんな要素ある、うん、ある俺の語彙力ほぼドラクエだから、マジで、そう絶対やった方がいいよ、絶対やった方がいい、本当に本当に、ドラクエ、うん、ドラクエ、ポケモンゲームはマジで身が滅ぶ、そしてデータ消えたら大人になって泣いた、あーなあ、つぶそぶなあ、サンムーンかスパークはあ、かわいいって来てる、いい T シャツね、かわいい、ありがとうございます、ドラクエに読書みたいな効果が、いや本当にね、結局 RPG は皆さんあの結局ストーリー文言読んだりとか文章いっぱいあるんで、うん、でストーリーとしてのあの組み立てのなんかその本当に一本の映画を見てるかのような感じになるんで、やっぱドラクエとかって、はい、意外にいいんですよ本当に、これはあの専門家とかも推奨してるんです、そのあの単調なゲームはい、じゃなくてちゃんとストーリー性のあるで、ちゃんと見て集中して情報を入れ込まないと進まないゲームはちゃんといいらしいです、うん、あの RPG のさ謎で結構その都市伝説系になること多いじゃん、あストーリーの何みたいな、めっちゃ面白い、そういうのも大好き、めっちゃ好きよ、そういうのなんかそれもっぽいよな、本当に。あ、葵さんおやすみなさい、お仕事も。あ、ありがとうございます。頑張ってください。そろそろ僕らも終わりますんで、12時になったら終わりますんでね。はい。はい、よければお願いします。また葵さんお時間あれば来てください。嬉しいな。お願いします。いや、本当に、そうですよ、ゲームは。ドラクエはいいね。うん。ドラクエ通ってないの？ドラクエはマジでかじったぐらい、本当に。ドラクエや DS でドラクエやってない芸人って面白くないの？それ。あ、俺に面白くないって言ってんのかお前。ドラクエやってないから。やっぱそれなりに面白い芸人ってみんなドラクエやってるの。そうか、うん。ドラクエがそんな面白いやつだから。やってるやつらみんなドラクエやってないの。マジで？じゃあドラクエやるよ。面白くなるんだそれで。うん。そしたら。誰かに爆弾岩って言われなくなる。あれ、ね、でもマジで強要にはなるよドラクエだって、あれだけ国民的ゲームであるから、はい、ゼルダやるよりはドラクエがいいかもな、だからそういう意味では、ゼルダよりおすすめはドラクエなの、だってもうゼルダの、スイッチのブレス・オブ・ザ・ワイルドっていうタイトルが、うん、国民が選ぶテレビゲーム総選挙第1位です、ゼルダ全く知らん、やったことないけどブレワイだけやってますっていう人いっぱいいます、僕の一個下の、はい、女の子、いとこやってました、ブレワイ、なぜか、なぜか、インスタになんかアップしてて、え、やってんのブレワイって言ったら、え、港もやってんの、めっちゃ面白いからおすすめって言われて、いや俺6歳からゼルダやってるから、いや俺6歳からゼルダやってるからって言ったら、もうそこから返事ない、ね、いや返事としてはもう返事がない、ただの屍のようだ、ね、それやかましいお前、それドラクエだ、おお、え、分かるぞ、それは分かるよ、え、完全に何だろそれって来ると思って言ったけど、あ、マジで知ってんの、それ分かるよ、ドラクエでしょ、すごいね、え、でもゼルダもそういう系なかった、ゼルダもなんか屍シーンみたいな、屍はないかな、ない、屍はないけど、そのゼルダファンならではの名フレーズとかある、一応、おお、へい、いや、リンク、これはそうリンク、スマブラとかで知ってます。あ、それあるな、はい、それもあるな。そうだね、そうだね。シーク、わかる？シーク、あ、何回も出てくるやつ？うん、何回も出てくる？ボスで。あ、そうなの？ボスっていうか、あの一回倒してもまたちょっと強くなって。あのこのこれよ、目元だけ出てるシーク。サポート。キャラクター。わからんか、うん。忍者みたいな。忍者みたいな、わからんか。わかんない。シュータさん中学生、あ、シュータの中学生の子供あれね、そのあの連れ子ね、奥さんと、ね、奥さんのね、はい、それちょっと言えた、あ、そっか、僕14歳でね、いることになっちゃう今週末東京でニライカナ見に行かれる方も、あー、いるのかな、今週末土日東京ですけど、 RPG の世界観は基本世界の宗教の延長線上だから、つながるともっと面白くなる、ね、なんかいろんな神話とかがモデルにもなったりしてるから、はいはいはい、うん、
主人公の名前がゼルダじゃないってことを知ってたんですよ。リンクですから主人公、あゼルダマジであんま出てこないから。ゼルダは女だったよね。お姫さん、お姫さん、そうですよ、はい、だからあのスーパーマリオブラザーズがピーチになってると思って、うん、ああそういうことね、はい、そうそうそう。ちなみにゼルダの仮の姿がシーク、あゼルダ姫の、そう、あ、あれゼルダ姫が、はいはい、スラブラでリンクしましたよ。ゼルダ姫がシークです。シークがゼルダ姫です。そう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 、ゼルダは泥棒やろ。あ、夢を見る島ね。あ、花子さん来てくれるんですか、東京。お願いします。ありがとうございます。東京。